僕今ビールを飲んでるんですけど、ベルギーで作られてるビールで、これはビールだな。ベルギーの修道院で作られてるやつで、なんとかクリークってやつで、果物の皮とかを入れてるビールとか、ビールの中に、いろんなものを入れて作るビールとかがあるんですけど、で、ドイツって、ビール純粋令っていう法律があって、ビールを作るんだったら、大麦とホップと水以外を使って、ビールっていう名前で売ったら、お前ら殺すぞっていう法律があるんですよ。まあ、殺すっていうか捕まえるんですけど、要は美味しいビールを作るには、変な混ぜ物、要はアルコールとかって添加すると、簡単にまずいものを作れるんですよ。まずくてビールっぽいもの。でも時の王様が、俺はまずいビールを飲みたくないと。だからビールと名乗って売るのであれば、大麦と水とホップ以外絶対使うな。それ以外ビールって名乗ったら、マジ捕まえっからなっていう、ビール純粋令って法律を作ったんですよ。そのおかげで割とドイツのビールって世界中で売られてて、ドイツのビールって美味しいよねっていう、評価があるんですよね。で、まあ、ベルギーの場合だと、醸造所とかで、長年作り続けて、同じ製法で同じ作り方をしているので、美味しいよね、っていうので、日本だとハイネケンじゃねえ、ヒューガルデンとか、割と有名な、ベルギービールとかが、そこら辺で売ってると思うんですけど、ヒューガルデンっていう名前のビール屋さんの居酒屋も、新宿にあったりするんですけど、なので、何年間もずっといいものを作り続けることで、美味しいものを作って、これが世界中に入れるね、っていうのをやるんですけど、で、日本の場合って、美味しいビールを作ると税金が高くなるんですよ。なので、すごい美味しいビールを作りましたって言って、これビールですって言うと、めっちゃ税金高くなってて、で、麦を使わないで、代わりにじゃあ大豆を使って作りました。あんまり美味しくないです。まずいっす。で、アルコールも添加しました。これめっちゃまずいっすって言うと、あ、じゃあまずいの作ったから税金安くしてあげるよって言って、まずいのを作ると税金が安くなるっていうシステムがあるんですよ。なので、もともと発泡酒っていう、麦が30%以上使っちゃいけないのかな？なんか要はドイツであれば、大麦100%で作んなきゃいけないのを、7割は麦以外を使わないと税金が安くなるっていうのを作ったんですよ。発泡酒っていう。で、その発泡酒っていうまずい酒が割と売れたんですけど、で、発泡酒のさらに下に、大麦ほぼ使わない。要は、麦じゃない何かを、なんか発酵させたものにアルコールを添加した謎の飲み物っていうのを作って、これだともっと税金が安いよっていうのを作って、で、第3のビールって呼ばれるんですけど、まあ、めっちゃまずいんですよ。第3のビール美味しいよっていう人もいるし、発泡酒美味しいよっていう人もいるらしいんですけど、じゃあお前らそれ海外で売ってみろよと。いや、美味しいって言うんだったら海外でちゃんと味が美味しいって売れるはずじゃないですか。でも、どのビールメーカーも、ビールメーカーの人もあれまずいって分かってるんですよ。なので、CM とかで美味しいとか、これ飲んで幸せみたいな CM やってるんですけど、ビールメーカーの人たちってみんなこれクソまずいわって分かって作ってるんですよ。なので、海外輸出とか絶対しないんですよね。だってまずいんだもん。っていう、まずいものを作った方が税金が安くなるので得するんですよ。なので、農水省、ビールの場合は、あれだ、財務省か。税率決めてるから。だから財務省が、まずいビールを作った方がいいですよっていう仕組みを作ったので、日本のビール会社は、大学を卒業して、化学とかを研究したすごい優秀なスタッフと、お酒を作る杜氏の能力がある人たちで、一生懸命努力して、まずい酒を作り続けてるんですよ。発泡酒が出てからもう20年以上経ったと思うんですけど、なので今のビール会社って一生懸命お金をかけてまずいものを作ってるんですよ。で、なんか意味あんのって、まあ普通思うんですけど、で、最近八丁味噌もまずいものを一生懸命売り出そうとしてるっていうのがあって、なんかね、日本いい国だよねっていう人も全然いると思うんですけど、僕はバカがコントロールしてる国だよねって思ってるんで、はい、すいません。本来まともな人が多数派だったら、発泡酒とかマジ意味なくねとか、八丁味噌おかしいよねってなるはずなんですよ。でも残念ながら、バカが多数派なので、それが問題になって是正されようってならないんですよね。で、皆さんの中で、要は発泡酒まずいの分かってるし、そういうの変えた方がいいよねとか、ちゃんとしたものが売れた方がいいよねって思ってる方もいらっしゃると思うんですけど、残念ながら少数派なんですよ。大多数の人って、
バカなの でそのバカな人が政治家を選ん でその政治家の人たちが省庁をコントロールして官僚の人たちもバカなのでまずいものを一生懸命作ってて、で日本って経済成長率ずっと下がってて、でなぜ経済成長率がずっと下がってるかっていうと、あの良い商品を作らないからなんですよね。そのまあ昔じゃウォークマンっていうのがあのソニーっていう会社が作って世界中で売れましたとか、じゃあ任天堂っていう会社がゲーム機を作って世界中で売れましたとか、いいものを作ると世界中で売れるんですよね。まあ、あのトヨタの車もそうなんですけど、なのでそのいいものを作って海外で売った方がいいよねっていうのが、その普通に頭が回る人であればわかるんですけど、残念ながら今頭の悪い人が多数派なので、悪いもの、質の悪いものっていうのを一生懸命みんなで作って海外ではみんなが買ってくれません。なので経済成長率が下がって日本って貧乏な国になりましたよねってなってるんですけど、でもそれは皆さんが合意してやっていることなので、なのでバカが多数派だと思ってます。はい、すいません。まあ、でもあの口には出してないんですけど、割と僕あの、まあ、その酔っ払ってない時はあまり口には出してないんですけど、遠回しに僕こういう話はしてると思うんですよね。